ゆっくりしたいでしょう。そうですね、まあでも楽しみにしてましたよ。あ、そうですか。で、ファイナルの準決勝ジョコビッチ戦、はい、率直な感想は、まあ、やっぱり悔しいですね。特にセカンドセットいい形で取れて、はい、サードセットもチャンスはあったので、あれ3セット目の1ゲーム目惜しかったですよね。ブレイク2つあって、そうですね、もうそこが全てですね。コーチにも、うん、そこが全てだったって言われてましたし。あれマイケルチャンコーチは怒ったりするんですか、終わった後。うーん、あのたまに試合中顔抜かれるじゃないですか、はい、すごい競争で見てるじゃないですか。まあ怒鳴られたりはないですけど、いい意味での注意だったり怒られるっていうのはありましたし、ジョコビッチ戦の後はどんな言葉かけられました？もう僕自身も結構うなだれてたので、まあ、いいレッスンだと、この経験を生かして次あのまた頑張れというふうに言われました。僕見てて US とかの時に勝った時にゆわーって喜んでたじゃないですか、はい、そんなに喜ばなくなってきてるんですよね。決勝トーナメントに上がってもそんなに喜んでないから、目指してるところがすごいところにあるなと思ったんですけど、自分ではそれ意識してます？そうですね、本当は喜びたいんですけど。あ、そうなんですか。まあしちゃいけないっていうのも自分の中で少しあるのかなと思います。なんでしちゃいけないんですか、喜んで。僕喜んだ後に結構こうアップした後にすごいすぐダウンしちゃうので、うん、調子がジンクス的な。まあ、結構ジュニア時代なんですけど、はい、その夜に興奮してこう親にメールだったり電話なりを知ってたんですよ、はい、でその次の試合を 100% 負けてた時期がもう長くあって、あ、そんなジンクスがあってで、うわってやりたいんだけどやめとこってなってるんですね。まあちょっとそういうところはあるんですね。うわ、じゃあグランドスラムとか優勝したらどうします？もうそれはもう、はい、もう世界の終わりのようにあの喜びますけど。そこはもうジンクス関係なく。自信がついてきたことで次に起きたのは、しっかり謙虚な自信を持ってれば常に心がぶれないようにいけると思うんですけど、はい、こう過剰になってくる場合もあるじゃないですか、自信っていうもんって、はい、あの一番苦労したのは US オープンの後ですね、うん、最後の2人に残ったので、うん、もうまあ単純に考えればもう1位2位になれるんじゃないかっていう、うん、もう勝てない選手はいないんじゃないかっていう、こうなんかこう気持ちになってしまうんですよね、はい、でこう少しいいテニスができなかったり、ちょっとダメになるとこんなはずじゃないっていうふうに思い始める怖さがあったので、うん、そこはしっかりこう自分の中で気持ちを整理して。どう整理するんですか？いや、パソコンと違ってリセットボタンないですからね。初期化できればいいんですけどね。でもマイケルには強く言われましたね、まあ、彼もたくさん経験をして。ごめんかったから調子乗んなよ。もうちょっと柔らかい。もうちょっと柔らかい。でもニュアンスはそんな感じで、やっぱり。で、楽天オープン優勝した時は日本で勝つってのはやっぱ全然違いますか？違いますね。特に、まあ、その US オープンのそのまあ、さっき言ったその気持ちの整理という部分でも、これから結果が出なくなる可能性は大いにあるって思ってたので、確かに自信がつきすぎてしまって、うん、なのでそれをまた乗り越えて優勝できたっていうのが嬉しすぎて、本当に初めて涙が、勝った後涙が出てしまいました。そうか、いやもう本当に何だろう、話聞いてると精神修行に近い部分ありますね。なんか勝ってもどんどんプレッシャーが高くなっていっちゃって、はい、ね、うん、どっちがいいのか分かんなくなってきますね。そうですね、あの終わりないですもんね。そうなんです、この位置に来て30位ぐらいの方が楽だったんですか？それはそのもの通りです。ずっと挑戦者として大体の試合を望めるので、今はもう逆にこうジョコビッチの凄さだったり、この1位にずっといて、そのプレッシャーっていうのは僕には計り知れないものなんだろうなっていうふうに、そこに入ってきたんですからね。そこが特に来年自分の中で戦っていかないといけない未知の世界です ね、 来年そこになってきてんだな。ちなみに今一番やりたいこととかありますか、このオフで？ノドグロはもう食べました。あとは食べましたね。アユが食べたいですけど。あ、アユが。お魚好きなんですね。魚なんですね。肉じゃなくて。はい。でも時期じゃないんで、うん、あんまりないかな。しっかり寝たいですね。